×マフラーの渡辺里奈がガチでエグいぞ。週刊プレイボーイに登場する渡辺里奈がやばい。美少女すぎるわ。全然優勝だよ。リナちやんけ。かわいいな。好きです。髪を切ってから一段と色っぽくなりました。は。かわいい。もう俺ロ離婚でいいや。普通にひいきします。最強ってこのこと。王道ヒロインマリナちゃん。世界が結託して守護れよ絶対。ここ最近リナ氏の美女覚醒エグない？天下取れるで。優勝です。マジで天下取れるみんなにもっと知ってもらいたいな。兄弟センターになるのは時間の問題だ。かいです。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。